夕べ眠れずに泣いていたんだろう。彼からの電話待ち続けて。テーブルの向こうで君は笑うけど、 瞳縁どる悲しみのおかげ息が詰まるほど人波に押されて夕暮れ電車でアパートへ帰る」 ただ、週末のわずかな彼との時をつなぎ合わせて君は生きてる。もう彼のことは忘れてしまえよ。 まだ君は若くその頬の涙乾かせる誰かがこの町のどこかで君のことを待ち続けてる」 ふりむいてうふふんさがしてさがしてきみをおもうとき 喜びと悲しみ二つの思いに揺れ動いている君を裁こうとする